はい、というわけでどうもたくんですはい、というわけでね、久しぶりの動画投稿なんですがね、はい、たくんの歌シリーズですね。1曲限定になるかもしれんけど、今回の歌シリーズ、前回ね、ちっぽけな勇気かなを歌いまして、まあファンキーモンキーベイビーズのね、あ、これ知ってたわっていうのあったので、これも友達の車で聞いてた時かな、あ、なんか知ったなーって感じかな。あと一つですね、まあ高いかな高いよ。でさっきね、まだもう一回ねちょっと歌う前に聞いたけど、まあまあとりあえず聞いて、まあ歌います。はい、ではまあある意味まあ初見ですね。初見でね歌ってみようと思いますなんかね眠い疲れて眠いの中歌うというね、いきましょう。多分一曲限定なんかもいきます。あと一つです。ジョイサンドさんからね書いていきましょう。あと一粒の涙で一言の勇気で願いが叶う、その時が来て僕は信じてるから、君も諦めないでいて、何度でもこの両手をあの空へ。あの日もこんな夏だった、すまじの風が吹いてた、グラウンドの上の空夕日が眩しくて、どこまで頑張ればいいんだ、言うと唇を噛みしめた。そんな時同じ目をした君に出会ったんだ。そう簡単じゃないからこそ、夢はこんなに輝くんだと。あの日の君の言葉、今でも胸に抱きしめてるよ。あと一粒の涙で一言の勇気で願いが叶う、その時が来るって、僕は信じてるから、日も諦めないでいて、何度でもこの両手をあの空へ伸ばして、あの空へ。いつもどうしても素直になれずに、失ってまるで待てずに、校舎の裏側一目を気にして歩いてた。誰かとくっつき合うことを心のどこかで遠ざけた。それは本当の自分を見せるのが怖いだけだったんだと教えてくれたのは、君と過ごした今日までの日々。そう初めて口にできた、泣きたいくらいの本当の夢を、あと一つの坂道を、一つだけの夜を越えられたなら笑える日が来るって、今日も信じてるから、君を諦めないでいて、何度でもこの両手をあの空へ。熱くなっても無駄なんて言葉、
もしもそうだとしても抑えきれないこの気持ちを希望と呼ぶのなら一体誰が止められるというのだろう。あと一粒の涙が一言の勇気が明日を変えるその時を見たんだ。なくしかけた光君が思い出せてくれたあの日の景色忘れない。あと一粒の涙で一言の勇気で願いが叶うその時が来るって僕は信じてるから。君も諦めないでいて何度でもこの両手を青空へ伸ばしてあの空へ。はい、というわけでもう高いパートはね、ちょっと、ちょっと地声っていうか、まあ、戻るしね、ちょっと高い音出ないんだよね。というわけで、あと一つでした。まあ、初見ね、2010年だよな。まあまあ、それそうか。多分ちょっとちっぽけな勇気も多分一緒かな。多分それぐらいやんな。だから、俺が小5年か4年ぐらい、4年かなぐらいの曲ってことやんな。まあまあ、確かにな、ちょっと知っとんなと思うだもん。入ったけどね、まあ、もう一曲歌おうかな。なんか、もう一、ちっぽけな勇気も歌うか。もう流れで。2曲限定しますわ。というわけでね、2曲限定ということで、次、ちっぽけな勇気歌いたいと思います。というわけで、とりあえず一旦この動画はこれで終わります。というわけで、次の動画でお会いしましょう。OK で、さよなら、ワニーバー。